さあ、アイルさんはメシアさんを倒すことができるんでしょうか。さあ、メシアさんは容赦なく全力を出してくると思いますけれども、ユニットドライブ。さあ、ブラッドハウンドを前に出して、じゃあここで引いてきたウィンナーをすかさず前に出す。こちらのターンです。43秒残しでターンエンド。さあ、高校の定石、まず初手皆無、軽減皆無を出していきます。ただこれでもマーヤブローでは焼かれてしまいますが、さあ、メシアさんは3体目はグラインドビットルを前に出して CPU を回復しつつ、さあ、マーヤを呼び出す。さあ、カイムの BP が5000となり、もしブロックするなら危うくなってしまいますが、おっと、マーヤレベル2、これは BP で勝っていた。こちらのターンです。さあ、守りはグラインドビートルで万全、回収のダメージは受けない状態。さあ、アイルさんはストライクナースを場に出して天心ユニットを手札に入れていきます。どうしようかな。ターンを終了します。さあ、トリガーにカードをセットしてターンエンド。ユニットドライブ。さあ、クマゴロを倍に出して、さらにハッパーロイドを展開。ここでユニットが5体になる。あ、マヤ2体目、ジョージ BP がマイナス2000。これは厳しい展開だが、さあ、ここはじっと耐える体勢。ユニットを温存しつつ耐えていきます。こちらのターンです。さあ、2体目の方のマーヤは残していく。さあ、2体目のナースを奪い出した。まずマーヤの効果をこれで打ち消して、さらに3体目、これで3体とも BP を背に乗せることができた。しかし相手の場にはマックス BP6000 のユニットがいる。さあ、メシアさんはどう出るんでしょうか。さあ、ここでベリアル登場。さあ、ユニットの BP が2000まで下がってしまうが、さあ、まずそのベリアルが突っ込んでくる。レベル2じゃないだけ救いですが、まずカイムでブロックして、さあ、霧が発動、 CP が回復する。こちらのターンです。おっと、まだまだここからいいタイミングで、ここはナースは残していった。もう葉っぱも込みで突っ込んでやりそうな勢いだったけどな。さあ、アイルさんは
タイムを倍なしでトリガーを引いてくる。ヤモンユニットドライブ、ライズアップ。ワンストライクナイスでアタックを仕掛ける。あ、これはハッパルーで受けた。ブロックレベル上昇。ターンは残り10秒切る。ターンを終了します。おっと、ここはターン終了。さあ、CP を1残した状態で次のターンを迎えます。さあ、ユニットは4、5体並んでおりますけれども、さあ、ミチオさんブロープ発動、ウィンナーを焼いてストライクナースを1体落とす。さあ、ここで霧が発動して CP は3に回復する。ベリアルのアタックは、これはライフで受けた。さあ、ストライクナースを落とされ、インターセプトドライブ。さあ、さらにブローアップ発動。これはおっと、ストライクナース2体目を落とすと、カゴを受けていた2ケモ BP が減ってしまい、ここで消滅。グラインドビートルはカイムでブロックして、ここでユニットが全部いなくなってしまう。さあ、2点が入り、アイルさんのライフは残り1となるが、さあ、 CP はまだ2残っているぞ。ここは3エンド。さあ、まゆみさん反撃の手段残されているのか。さあ、ライフエイト姉さん登場。まず全体残全ダメージを与えて2体目、これで6点ダメージ。3体が消滅して、できればベリアルも落としたいところですが、ターンを終了します。さあ、ここは追撃できない。行け。さあ、追い風で BP、CP を持ったぞ。そしてベリアルで、これはとどめに刺しに行く体勢だ。ライウェイの BP が2人とも3000になってしまう。ベリアルを止められないが、しかもレベル2、これはバンジキュースか。ここは諦めた。さあ、6ラウンド、メシアさんの勝利です。お疲れ様です。